ピンザピー、どうもカンタです。2022年も始まって1ヶ月と少しが経とうとしていますが、皆さんの中で好きな音源などありますでしょうか。まだ始まって1ヶ月ではありますが、今後のヒップホップ史において語り継がれるような名曲がいくつも生まれています。そこで今回は背景が明るく 200% 楽しむことができるヒップホップ界の名曲を5つほど紹介したいと思います。この企画はこれから毎月行う予定なのでお楽しみに。チャンネル登録もよろしく。それでは行きましょう。まず最初に紹介するのが沖縄を代表するラッパー椿さんとライタメンさんによる楽曲リビングデッドですね。椿さんというと2017年リューハールのベストラッパーにも選ばれたラッパーさんですが、2021年にあまり活動が見られておらず、いつになったら椿さんの新曲が聴けるのかと楽しみにしていたところ、ついにこのミュージックビデオが公開されましたね。いやー、僕としても椿さんとスイートウィリアムさんのアルバムジャスミンを聴いて育ったので、このリリースは本当に嬉しかったです。椿さんというと以前の動画でも紹介しましたが、なんとネットラップからラップを始めたということで、今回の歌詞にもその要素が多く散りばめられていましたね。その椿さんとフィーチャリングされて今回曲を出されたのが名古屋出身のラッパーライタメンさん。椿さんと同じくクリエイター集団ピッチオートマンションに所属しており、フックからタイトなラップまで何でもこなすことができてしまう万能なラッパーさんです。ちなみに What's Good でおなじみのベースさんとコラボされたりもしていますね。インスタの名前がムームー星人っていうところだけはずっと謎です。そんな天才2人によって作られたこの楽曲ですが、様々なネットスラングが散りばめられており、そこが面白さを演出しています。例えばこの歌詞、物買うレベルじゃねえって話、 PS5 の抽選。これについては勘のいい方は気づいているかもしれませんが、物買うレベルじゃねえって話については2006年に PS3 が発売された際に多くの人が電化製品店に殺到、大混乱となった際にある男性が物買うってレベルじゃねえぞというセリフを発したところ、これがネット上のネタになってしまったというところから由来していますね。この PS5 が買えないっていう状況とマッチしてますよね。さらに栄光勝ち取る蹴落とすフォールガイとありますが、これに関しても大人数で遊ぶことができるゲームフォールガイズのいろんな人を蹴落として勝ち上がっていく様子と、自分自身が音楽で飯を食っていくために競争社会を生き抜けなければいけないという現状を歌っているようにも思えます。いや、この状況をフォールガイズで表すところがとても面白いなって思いましたね。他にもそこに腰掛けて見る現実は地獄を絵に描いた B 面、 A 面椿アルトマとありますが、ここについても B 面と A 面のところがかかっていて面白いですよね。他にもこの曲については様々な遊び心が含まれた専門用語が隠されているそうであり、椿さんもミュージックビデオ制作中のインタビューの中で、その様々な用語がどういうことかというハテナを自分自身のどこかで回収してほしいというふうにおっしゃってましたね。確かにヒップホップの楽曲というとそういう面白さもあるんじゃないかなというふうに思います。ぜひこの楽曲については普通に聴くだけではなく、歌詞カードとにらめっこしながら楽しんでみるのもいかがでしょうか。次に紹介するのが初代モンスターのまさかのコラボ、チコカリートさんと R ステイさんでシューティングスターです。この楽曲はビートメーカーであるプロデューサーである北斗さんのセカンドアルバムプラムズの中に含まれています。北斗さんというと椿さんのライブ DJ としても全国を回り、ビートメーカーとしてもスカイハイさんやハンニャさん、カン AK ガミさんといった有名なラッパーにビートを提供している人物です。 MC バトルで有名なタッチ B のビートも北斗さんによって作られてますからね。戦国15章なんかは小エンマさんと北斗さんがビートチェックしててめちゃくちゃ熱かったですからね。そんな北斗さんという一番星の元に集まったのが R ステイさんとチコカリトさん。やはりお互い初代モンスターとして長い年月を共に過ごしてきたからか、歌詞に関しても抜群のコンビネーションが取れています。それではそれぞれの歌詞を一緒に振り返っていきましょう。まずチコカリトさんから。チコさんというと毎日の生活を独特の表現で歌い上げるところが面白いですよね。例えば今回で言うと、ボールペン一本で成り上がる RPG 青年実業家、ゴールデンソウルをなくすとある意味では底辺失業者、まず青年実業家と底辺失業者でインカタっていう風に思うんですけど、さらにラップゲームを RPG って略したり、そのゲームにかけてかゴールデンとソウルという風にかけているところも非常に面白いですよね。 RPG の主人公とラッパーとしての生活をかけているこのバース、まさにあっぱれです。このチコカリートさんのかましっぷりにもちろん黙っちゃいないのがこの男 R ステイさん。チコカリートさんのバースを受けてさらに倍返ししているというような印象でしょうか。チコさんの地元からどっか羽ばたくにはプライドとフライトが必要というバースに対して、俺も地元からまくりたければ誇りと望みが必要と返したのですが、これはもちろんプライドとフライトと誇りと望みがかかっていることもそうですが、さらには実際に大阪から東京に向かうまでの新幹線望みもかけているという神業をしてますね。もうこんなことされたらネズッチさん仕事なくなりますよね。またチコカリトさんの俺らはスタートはビハインド、誰でも欲しい札のピラミッドという歌詞に対しても、消しカスが化けたピラミッド、シャーペン一本で今ここといったように、自分自身の苦労がピラミッドのように積み重なっていった、そして結果につながっているというとても熱いバースを入ってますね。実際に北斗さんとアルテイさんは10年来の仲だそうであり、当時ゴリゴリ系が多かったヒップホップ業界においてオタク的な愛を持っていた北斗さんと梅田サイファーの皆さんは意気投合し、様々な楽曲を作るようになっていったそうです。いやー、このバースに関しても本当になんか感慨深いものがありますよね。この3人の絆を感じることができる楽曲なので、ぜひ皆さんに聴いていただきたいです。さらにチコカリートさんについてもう1曲だけ紹介させてください。それは最近 MV が公開された楽曲23時30分についてです。この曲の曲名については23時30分か半か分かりませんが、そこは許してください。この楽曲についてもなんとチコカリートさんと初代モンスターの絆が感じられる1曲になっています。そのモンスターとは現在バットオップで活躍されているティーバブローさんです。この23時30分の歌詞の中で、もしもパブロに止められても夜の23時半出発予定の夜行列車に俺は飛び乗りを、待たせたままじゃ終わらせねえという風な歌詞がありますが、このパブロに止められてもっていうのはどういう意味かわからない方も多いと思います。このフ
レーズの裏には2人の隠されたストーリーが存在しています。まずこの23時半とは何の時間なのかということについてですが、チコカリートさんの名前のカリートの由来にもなっているマフィア映画カリートの道のストーリーを知っておく必要があります。このカリートの道という映画ですが、元麻薬王であったカリートが自分自身が住んでいる世界に絶望し、南国バハマでレンタカー屋を営みながら静かに暮らしたいという夢を持ち、自分自身が愛した女ゲイルと列車で逃亡し、理想的な生活をするために様々なしがらみと戦っていくというストーリーなのですが、この理想のゴールに向かうための列車こそがマイアミ行きの23時30分発の列車というわけです。つまり23時30分の列車に飛び乗るということは、理想に向けて自分自身が近づく進んでいくということの証明なわけです。このストーリーを理解した上で、次にティーパブローさんのフットゴスペルという歌詞に移っていきましょう。夜の23時30分のマイアミ行きの夜行列車には乗せないぞカリート、憧れたままじゃ終わらせはしねえよ。この歌詞についてなぜ乗せないと言ってるのかと思ったかもしれませんが、実は先ほど紹介したカリートの道という映画については、理想の生活を送るために逃げ出すための列車に乗る直前にカリートはギャング集団に襲われて、幸せな生活を送る幻想を見ながら亡くなることになります。そのストーリーを踏まえた上で夜行列車に乗せないぞと言ってるわけですね。この歌詞についてはツイッター上でチコカリートさんも反応していましたね。ただそんな反対を押し切った上で、チコカリートさんは自分自身を愛する人、そして大事にしてくれる人のために理想に向けて突っ走っていくという覚悟を固めたのがこの歌詞から伝わってきますね。いやー、ここまでのストーリーを知ると本当にこの歌詞が深く聞こえてきますよね。23時30分、そしてチコさんのセカンドアルバムは本当に最高なので、ぜひ皆さんに聞いてほしいです。彼の乗った夜行列車がどこに向かっていくのか、行く先を楽しみにしていましょう。そしてその次に紹介するのが、マッチョさんとゾーンさん、そしてエビツビーツさんという最強のタッグによって生まれた楽曲リワインドですね。浜の怪獣と呼ばれており、横浜 O45 を代表するラッパーマッチョさんと東京の下町新小屋をレップするラッパーゾーンさんによる激アツすぎるコラボでしたね。さらにそのビートを担当するのはエビスビーツさんということで、もうこれに関してはもうヒップホップ界のエース、ルフィ、サボぐらいの熱いコラボですよ。そんな熱すぎるコラボであるこの3人の楽曲リワインドですが、このリワインドという単語については巻き戻しという意味を持っているそうです。ではこの巻き戻しとは何に対する巻き戻しを意味しているのか、実際に歌詞を見ながら振り返っていきましょう。まずこの曲リワインドの歌詞についてですが、様々な対比表現がうまく用いられています。例えば、別に大丈夫求めないし、いらない今はの、その後にどっちでもいいが口癖のあの子、けど愛されたいのが本音のところ、言い方が悪いかもしれないですけど、ツンデレみたいなことですよね。口で言っていることと本音が矛盾しているっていうのは現代の世界においてよくあることですからね。このようにマッチョさんのバースに関しては、人間の持っている様々な矛盾について歌っているように思えますね。それではゾーンさんのバースに移ってみましょう。努力が実結んでこの暮らし、でも上がれ上がるほど孤独だし、この歌詞についても、目指している未来になったらなってみたで、今度は戻ってみたい過去があるということについて歌っているように思いますよね。さらに誇張より娘をこちょこちょしたい、これについてはもうゾーンさんの飛距離のある韻が爆発してますよね。さらにフックの部分では、いつもの道ビートが似合う、豪邸も宝石も本当の幸せには必要ないはず。ゾーンさんのバースに関しては、今までにない幸せを手に入れた結果、身近にある幸せが一番大事であるということに気づいたというバースのように聞こえましたね。このような歌詞を聞いた上で、自分としては3つのリワインドがあるんじゃないかなっていうふうに思いました。1つは自分自身の過ぎ去ってしまった時間に対してのリワインド、今の時代に対する虚しさを感じると同時に、昔に戻りたいという懐かしさを感じているようにも思えました。2つ目に変わっていく世界に対してのリワインド、このミュージックビデオに関しても、人と離れたところで2人で暮らしている様子が描かれているのですが、情報や他人の意見といった様々なものに悩まされている現代人に対して歌っているようにも思いましたね。そして最後に、自分自身の幸せの原点に回帰するべきであるというリワインド、マッチョさんのフックに、愛を多くへ信頼は近く少数というバースがありますが、まさにこれこそが伝えたかったことなのではないかなというふうに思いました。おそらくこの曲に関しては、人によって歌詞の捉え方が様々だと思うので、ぜひ皆さんの見解も聞かせてください。そして最後に紹介するのが、ノリノリのヒップホップチューンといえばこの曲、イエローバックスさんと JP ザベイビーさんの GIOTF ですね。この GITOF 何の略かというと、フックの中にある Get it on the floor のことですね。 Get it on the floor とは、フロアに上がって踊れという意味だそうですが、まさにフロアの上でノリノリになって踊りたくなってしまうような一曲です。昨年ウェイバリーのリミックスで大きな波を起こしたこの2人のコラボということで、多くの人が期待していた一曲だと思いますが、期待のハードルを見事に超えてきてくれましたね。この曲についてはとにかくノリノリなので、皆さんに聞いていただきたいという方がないのですが、その中でも面白かった歌詞と皆さんに注目していただきたいポイントを紹介します。まずイエローバックスさんのバース、 I'm a pump 足りねえなら入れようかエア、このバースのパンプについてですが、海外ラッパーのリリパンプとリーボックのシューズ、ポンプフューリーがエアを入れるという点で欠けているんじゃないかなというふうに思いました。こういうノリノリな曲にも、こういう遊び心が入っているところがイエローバックスさんのかっこいいところですよね。 JP ザベイビーさんに関しては、もういらないコービー、自粛とかゴリゴリ、ダイヤモンド買いまくり、首肩凝りまくり、ここの部分は楽曲で聞くと本当にかっこいいんです。
ですよね。そして最後に YB& Wavy Making Big Nami、 これに関しては明らかにウェーブバディのウェーブとかけてきていますよね。実際にビッグ波を起こした2人、あっぱれでございました。とにかくノリノリになれる1曲なので、ぜひ皆さんに聴いていただきたいと思います。最高です。というわけで2022年に入ってからの最高な音源について紹介しましたが、皆さんいかがだったでしょうか。他にもね、たくさん紹介したい楽曲がありましたが、個人的に好きだったこの5曲に絞らせていただきました。皆さんの中で他によく聴く曲があったらコメント欄の方にお願いします。また次も見たいという感じでしたら高評価の方お願いします。高評価300以上で第2弾やってみようと思ってます。ファンタのなんだかんだではヒップホップの面白さをより身近な存在にしたい、そんなコンテンツになってほしいと思い、毎日18時に動画を投稿しております。ぜひチャンネル登録をして次の動画をお待ちください。というわけで次の動画でお会いしましょう。それではまた。いやー、本当にチコさんのセカンドアルバムは皆さんぜひ聴いてください。チコカリートさんはね、僕がフリースタイルダンジョンしか見ていない時に音源の世界に誘い込んでくれた最高のラッパーさんなので、レッドブル64バースの時も最高だったので、ぜひそれもよかったら概要欄の方から見てみてください。